もしお若いお人、お気をつけください。宮の貴族たちは若い性器に乾いています。吸いたくて吸いたくて仕方がないのです。ああ、
特にこの先中庭は鬼門です。宮の貴族がわらわらと先に進むなら外周を回られた方がよろしいです。なぜ俺に？お若いお人に一つ頼みがございまして。なんだ？父のことです。我が父は貴族になりましたが、その時恋に見入られてしまいました。もうずっとずっとただ恋に餌をやっています。お若いお人、どうか父を恋の呪縛から解き放ってください。あのような永遠は父の望みではありませんでした。
もうお主恋の鱗を知らんかえ宮様の宝鯉尊い鱗それを持てば存分に褒美を取らそうぞ良き男じゃ。また鱗持っておいでや。